本当だ。わかりづら。わかりづら。ツールドつくば。ツールドつくばって書いてあるとわかりづら。これか。そうです。本当にあの食堂で中から今人が覗いたけど、なんでだ。この私の格好を見てか。干してありますね。中から見てる見てる。あ、こんにちは。これがカフェですね。で今これ生放送しながら走ってきてたんですけど、なんかそのお客さんを映さずに自分たちだけ映してもいいですかね。自分たちが食ってるとこだけ映すような感じで入っちゃって大丈夫ですかね。どうぞ。今自転車乗りの人たちいるんで、ご自由にどうぞ。ありがとうございます。どちらから来られたんですか。私は岩瀬まで臨行して住んでるの横浜です。あ、横浜から。ええ、お疲れ様です。ここが東京から。あ、そうだ、しまった、忘れてた。これ今映ってるんです。すいません。普段気をつけて最初に隠してから顔向けるんですけど忘れてた。こんにちは。もうそう、いや、そんな感じじゃないですけどね。ちょっと荷物外さないと乗らないな。多分危険だと思うので荷物外して。ビアンチ、こんにちは。しまった、思い切り映したないな。まあ店の人だからっていうのはあんまり言い訳なんないな。ちょっとこれじありがとうございます。見逃した。よし、どどど、あ、すいません。ああ。屋外の方が気持ちいいよ。屋外の方が、そうですね。なんかいいかも。ここ、いや、最近できたんだと思うんですけどね。ああ。おせえ、おせえですね。よいしょ。今度から気をつけますので。ちょっとじゃあ、あなた方の失礼なコメントが周り聞こえないように音量下げてから入りますよ。あなた方の失礼なコメントが聞こえないように。前輪、さて小さくなった。15キロ、15キロは超えるな。よしよし。失礼なコメントって言い訳ないですよね。よいしょ、よいしょ。こんにちは。で、今これ生放送中です。ニコニコ動画っていうシステムの、あれ使って、で今日ずっとリンリンロードを映してきたんですよ。で、つくばのケーブルカーも映して、あの辺り電波なかったですけどね。そう。じゃあこれは。どこ行ったかな。あ、じゃあ、よいしょ。リンリンロードウェブで調べたらここが出てたんで、ここっていつ頃でからされてるんですかね。去年の4月。あ、やっぱり新しい。はい、そうです。今これマイクが入ってて去年の4月だそうです。よいしょ。
いただき物いただいてます。バームクーヘン、じゃあ今こんな感じで、この小さい画面しか見えてないんですけど、で見てる人のコメントが全部聞こえるんですよ、見えるんですよ、この辺りで、どう映ってるかな、こう、あ、なるほど、美味しそう、美味しいですよ。まあ、ちょっと宣伝じゃないですけど、こういうことやってますっていうので、よかったら1枚どうぞ。本当本当、これでいい、こう、色くないとかね、よくかいい、ね、毎日見てると分かんないけど、ただまあ失礼なこと言う人もいるんで、あんまり大っぴらにその全部流したりはしてないんですけどね。今多分少なくとも50人ぐらいは同時に見てると思うんですよね。ありがとうございます。はい、トーラー始めて、今もうバナナ豆乳がなくなってしまったんですけど、すいません、今日それが売り切れてしまったんですけど、一回で2個ずつでいいか、合わせて2個ずつだったり、はい、2個ずつ、はい、若い子、若い子、お昼はまだ残ってたんですか、もう食べてきちゃったんですけど、お昼ってあったんですか。はい、お昼は味見ましたけど、はい、じゃあ私アイスコーヒーください。はい、いいね、はい、失礼しました。やっぱり割と想像した感じのところでした。こんな感じだろうと思った。走ってきました。走りました。何キロ。完全に自転車カフェになってる。40キロ。早い。見てる人、そうそう、こういう自転車で放送とかやってると見てる人大体30代以上なんですよ。30代 30、40代の人がメインで見てます、こういうの。よろしくお願いいたします。失礼な、なんだっけ、そうそう、あそこで自転車関係の写真が出てるっていうのも。よいしょ。先週の大会の、先週のツールとか、あ、ツールとかちゃんの登りがあるやつ。そうそうそう、そっか、ちょっと登りしかないと、選手のやつ、500メーターも登りなくて、12キロか、こんな感じで。見てる人のコメントが出てる。これは先週ですね。先週ていうか、先週来てたらもしかしたら まともにそのあたりはコースになってたかもしれないんですね。山だけです。はい、不動峠から筋が丘までです。ヒルクライムですかね。そう、ヒルクライムです。筑波さんってこっち側から登るとまだまともで、向こうから登るとひどいとこないですか。山側から登ると十三塚のところがひどいらしいですね。風返し峠を向こうから登るとですか。はいはい、それはダメらしいです。ダメっていうか、道もすごいですよね。調べたらそういう写真がウェブで公開されてて、ただなんだっけな、キャンプ場の方から来るとなんとか登れるっていう話を聞きました。これはファンライブ橋健さん、ああ知ってます。ファンライドの橋健さん、ファンライドのあれ選手の人なんですかね。ファンライドってよく中の、ファンライド何席、編集部の人だったっけ。ファンライドエキスパートの3位だって。エキスパートの3位ですね。うん、そう、後ろに編集部の人、
なぜか私が、私の写ってる。じゃあここはサンライトにも乗ったことは？あ、あります、あります、うん、これ乗ってます、うん、あ、顔が映っても大丈夫ですか？嫌です、ね、大丈夫です、嫌です。もう何をやってんだよ。ファンが増えるわけでもない。もういいだろ、あの嫁さんなんだからって。いやいや、ほら、あそこのバカ読みとか言うのかな。バカ読みとか、あれ、人格のという感じで、なんか今結構コメントが、コメントが増えたな。あ、ごめん、はい、というわけで、私はあのコーヒーが来るの待ってます。あのバームクーヘン食べるにあたって、あ、そうだ、忘れてた、あぶね、あと GoPro のメディアがあと6分だった。で、なんて今日はここに、あ、泊まれるらしいですけどね。どこに泊まれるんだろう、これ。ん、私はあのアイスコーヒー頼みました。そう、泊まれるらしいです。これ GoPro のに使っているのは32ギガのメディア、これ7時間入ります。あの 720p のフルじゃない HD の方だったら。で、残り5分ぐらいになってたんで、そう、泊まれるみたいですよ。5000いくらぐらいなんで、普通の民宿ぐらいですね。泊まりだったらもっと安いのかな、うん、いや、それはライダーハウス。じゃあちょっと GoPro の方一旦止めるので、どうしようかな。まあ普通に止めてまた始めるか。じゃあ、あ、来た。あ、すいません。結構でかい。なんすかこれ。コーラとジンジャーエールね。でかいんですね。ちょっとあの画面に入りきてないな。まあまあ、これと、はい、すいません。値段はあの喫茶店ぐらいの普通のだから、油断してたら。そうですね、これはちょっと油断してた。飲みきんないから半分にしてやるみたいな。これで入るな、これで黒ビール。これ500以上ありますよね、多分。あるでしょうね、氷が入ってるからね。そのことは分かんないんで。氷もなんかあのすごいな、これでっかいですよ。氷もでかい、でかい。今の Z さんの手で分かりました、大きさ。あ、ちょっとこれ様になってるな。でかー。あ、そうそう、 GoPro 今使ってます。やった、やった。ん？グローブ？グローブ？え、あれ映ってる？え、映ってる今の。一瞬点ダメ。すごいな。30センチは、20センチはあるな。20センチはない。20センチないですか、これ。20センチはあります。残す、アイスコーヒー残すとかいうシチュエーションが想像できないな。じゃあ、どうぞ、すみません、手を。ん？手ですか、四角。はい。お、ストローは。ストロー、ストローがギリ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 。足の形も変わった。いただきます。じゃあ、お疲れ様ですって重いな。前から見るとこう、ここが、そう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 、ここの横がサイドがこう中に入ってきた。ここが横前で、ここが中に入ってきた。ほんまほんま。これはこの分長く話してるってことかな、ここで。でかいっすね。じゃあちょっとあの GoPro のメディアがあと3分だな、取り替えよう。あー、あ、不動峠ですね。
そう、前私もこっち側から確か不動峠登って上のスカイラインって言うんでしたっけあれ、はいはい、で風返し行って、ね、それで、あれをあのこうあれがいい角度から、あのいい角度から何回か撮るとこう綺麗な角度からね、じゃあ手、あ、そう、その前にこうしてすぐなってからにしようって言ったんだけど、ここで頑張ったらよっと、情けです、わかんないけど。これです。今日はこれでよし。あ、ちなみにあと、これってオートフォーカスじゃないからピント合ってないけど、これの中にあの今日の、筑波周辺のこっちに入れてるの国土地理院の方かな、国土地理院が130メガだけ入ってます。なので80分の1の容量使ってる、いや違うか、130だから18ぐらいで、8の、8×32、256分の1使ってんのか、しか使ってないです。いいところの、そうそう、割とどうでもいい、だってすごいよ。何に甘えていないで、寄付。あ、ちなみにラスクもついてきます。うん、晩飯、あ、まあ6時ぐらいまでかな。うん、痩せたんじゃない、うわー、それ、うわー、嘘くさいんだよ、その言い方がさ。いやすごい痩せてきて、ほらほら、ちょっと悪いとか悪いだけじゃないですよね。うん、自転車乗りの交流会とかいうポスターもある。あとあの世界一周っぽい人の写真も、あれ日本の人じゃないですよね。あ、これね。ネズミ？私が買ったこの SD カードですね。確か1,200〜1,300円だったと思う。32GB のマイクロ SD カード。すごいよな。僕の名前言ってた、誰か分からない、減りませんね、減りません、本当に減らない、うん、ノーブランド、トランセンドだったかな、トランセンドで1280円とかだったような、あ、そうだ、サーハイではどうだったかな、どこだっけ、確かアマゾン扱いだったと思うけどな、ブランド、まあ私は使ってはそれをもう PC に流し込むんで、まあダメなったとして丸1日分のデータかな、祝辞できますよ。さっきも映ったんですけど映ってるかな、読めないか、ですね、ご飯物は基本的にあの毎日この書き換わるみたいですね。今見えないかな。本日の昼ごはん七目冷やしうどん。うん、小さいか。田舎の、あ、日替わり田舎のお昼ごはん。今日のがこれ800円ですね。飲み物一緒に注文していただくと100円引きに。で、ついてくるのがこの飲み物なのか。大変だな。うん、そうです、
SSD は少なってますよね。800何十人もいて、あの篠崎さんと斉藤修さん、1.5 秒差で並んでるんですよ、リザルトで。すごいですよね。リザルトも出てんの？出てます。あ、出てんの、リザルト。知られた。面白い。ん？斉藤さんが、そりゃ、ワインなんて、ワインとソバですか？てか私はここで飲めないんだけど、ワインとソバというのはメジャーなんですかね？ワインとワインプラスソバ。そばガレットとか、ガレットってなんかお菓子でしたよね。ガレットはなんか薄焼きしたやつ。家のストレージ合計は今何テラぐらいあるんだろう。まさか自宅のコンピューターの記憶容量のをテラで言う時代が来るとはっていうのは何回このネタ言ってんだろうな。でもそう思うんですよ。夢みたいな世界ですね今。つまりこれは夢。冷えた白ワイン。本当に私はあのアルコールの美味しさがわからないんで、あの飲まずにいられなくて、こういう時にあの自転車だけど飲みたい、どうしようっていう葛藤がないのはまあちょっとありがたいと思うんですけどね。100テラショック、家の中には最低10テラぐらいはあるはず。10テラ、個人で10テラ。これは夢だ、夢。もうね、乗り込めなくて落ち込んじゃって、もう受付行った時に、よく見たら、雲映ってなかったな。で、大半が、あのタイムシフト画面をあのデスクトップ録画ソフトでずっと録画してたやつで、これがでかかったんですよ。今 GoPro で録画してるの方が若干小さいぐらいだと思う。しかも画質が比べ物にならない。丸1日放送したら30ギガとか40ギガとか、そうですね。今もうすでに32ギガ使ったところです。言ってるあのありますよねって、まあ、私の場合大半が自分であの録画したやつ、録画というか放送したやつなんですけどね、うん、エチトがまあ保存する必要ないですからね、うん、タマザイの食堂は上り戸のところかな。上り戸なんて言ったっけ、あそこはなんかワンちゃんがいたところですよね、うん、テラはな、テラは何だろう。メガが100万、ギガが10億。テラはやテラは1兆か。100万、10億、1兆で合ってるな。うん、1兆バイトですね。1テラバイト。うん、古いデータ覚えてないな。どのあたりだろう。6畳、3畳ずつ上がっていきますよね。ありがとうございます。ていうかお客さんだったんですね。どこまでお客さんか分かりづらい、こういうところが。皆さんもお客さんで。すごいな。どういう自転車に今お乗りで。あれちなみに今おいくつというか何年生で。6年生でビアンキの出た、すごい。あ、なるほど。え、そうなんですか。じゃあこれから、そう、その格好を見て、なんかすごい選手、ちょっと選手というか、あのレースとかに出てるのかなと思って。いや、まだ初めて1カメですか。あ、そうなんですね。じゃあこれからたっぷり教育されるということで。ちょっと皆さんには映せないですけども、ビアンキノリの小学校6年生さんです。あ、気をつけて。すごいなあ、ビアンキ。ん？そうで、あのお店の人も外行ったから、今店の中我々だけですね。突然ものすごい静かになった。
よく見たらあそこにホイールが転がってる。小生で英才教育ですよね。あれはあのキシメンホイールだ。キシメンスポークだ。なんて書いてあるんだ。あ、キシリウムだ。キシリウム。あとシャカリキと弱虫スペシャルと自転車日記とってなんだこれ。一通りある感じ。この本棚、すいません。この本棚偏りすぎ。いくらなんでも偏りすぎ。ノリリン、週末は若女？若女？南鎌倉、鎌倉高校女子自転車部。あと今和の清志郎。あの引田さんの本もあるな。ナスアンダルシアの夏。ものすごい偏ってるな。大体は全部あるみたいですね。あ、でもサイクル野郎がないのは残念だな。サイクル野郎30、あれ30何巻までだっけ。128か。そう、自転車ここ走るってやつ。ん、あ、鎌倉やつは知らないんですよね。萌え絵だからなんか範囲外かなと思って見てない だけなんですけど、すごく面白かったらどうしよう。あの日本全国をツーリングしてるような漫画だったら。つくばで、あ、そうなんですか。で、ちょっと待った、全然コーヒーがまだ3分の1も減ってないよ。ん、あ、これあのウェブで PDF で公開されてるやつですね。じゃない、あ、今ここでしょ。ここですよね。125。あ、そうですね。で、つくば駅ってここなんですよね。つくば、ええ。で、この辺が学研都市でしょ。ああ、じゃあもう離れないとまずいんですかね。そうなんですかね。まあこう言ってこうでも全然大丈夫です。うん、そうですね、びっくりするぐらい進んでないですね。つくばの松永、ございました。おお、氷もすごいな。あ、銀行してつくば駅から帰ろうと思ってます。30分ぐらい。ん、どこが。ナス、コーヒー350円。土浦、いや土浦からではなかったんですよ、もともとあれは他人のコースを持ってきただけなんで。茨城安いのと すごいよな本当に。これ普通に、ん、あ、宿泊もあるらしいですよ。ここってなんかあの宿泊もどっか、はい、あの、ね、合宿でよければできるんですね。あ、あの、よかったら見てください。合宿があるんで。あ、そうですか。あ、なるほど。合計で22畳畳あるんですけど、それでここで飲み会をやってるんですね。よくっていうか、一応定期開催で、ええ、あの2ヶ月に1回、隔月の、あ、奇数月の第2土曜日の夜に、自転車乗りの交流会っていう飲み会をして、あ、で、これそういうのなんですね。はい、それで、あの、もう自転車ネタで盛り上がってもらって、まあ、お酒飲まない人いるんですけど、ええ、飲んだ人はあの奥で連れてってもらって、なるほど。それ以外にとか、足元とか、ちょっとじゃあその内容を、よいしょ、格好好きの
奇数月の第2土曜日にみんなで集まって飲み会やって、で飲んだ人はここに泊まって行ったりすると、はい、あ、ですね、今回は7月は七夕でホタルを見に行くんですね、みんなで。あ、こっちホタルの時期なんですか、今。あ、今ちょうどホタルがね、山裾で出てて、で来週の土曜日にあの7月7日細草、細草川でみんなで夕方とか夜ホタル見に行って、その後アジアンエスニック の、あの古民家レストランに行って、すごいな、なんか。でもまあ3500円なんですけどね、それでそこであの、エスニックを食べて、あ、そのこのノンアルコールはってこれのことなんですかね、そのエスニックのっていうのは。あ、これはあの普通のなんです。こっちはちょっと5月の開催っていうのをご案内してたんですけど、ここ竜巻が来ちゃって延期になってしたんですけど、あ、この延期っていう、はい、この5月は、7月はちょっと日程を変えて、10月7日、田中さんの日にやります。あ、なるほど。また、9月なんですけど、ここでやるんです。まあ、飲んだ人はとにかく、あ、じゃあ今度はエスニックのその店の方でやるってことなんですか。7月がスペシャルで、なるほど。田中スペシャル。じゃあちょっと奥の方見てもいいですかね。あと、林友塾っていうセミナーもやってるんですよ。あ、これですね。はい。これ、あの、なんかショップでもよくやりますけど、そういうのよりもサービスがいいんです。2000円で、フィッティングもやるし、その人が必要なことに答えるっていうのを。あ、すいません。さっきそっちで自分で履いていって置いてきちゃったんですけどね。あ、電波入るかな。あー、なるほど。ここの、あ、これちょっと全然片付いてないんですけど、この右手が、あの、どうぞ見てください。このヨット見えない。あ、もうちょっと先に、あの、電波がそろそろ、あ、ちょっとそっちに置いてきちゃったんで、まだ行けるとこまで行ってみます。よいしょ。あー、なるほど、こんな感じか。本当にあの民家の部屋そのものなんですね。いいなあ。あ、すいません。奥の方に、この場とかがあるんですよ。こっちか。あ、これですね。これ本当にあの民家だの部屋っていうことですよね。はい、昔あのお料理屋さんだったんですね。おー、ここでよく宴会とかやってたらしいんですよ。今は昔、電波も届かなくなった。そう、向こう側だと人間ロードに面してるんです。あ、じゃあ目の前どんどん走っていくんですね。そうです、自転車の人を見ながら。これで戻ったかな。今帰ってきた。きた、のぞき。あ、戻った。いや、ちょっとあのこっちにフォーマの通信機器入れてて、でこっちと無線で繋がってるんですよ。だからちゃんと持ってくれば映せたんですけどね。個人でやってるやつなんですけどね。今仕事しながら土日祝日だけここ来て。あ、そうなんですか。ウィークエンドビジネスっていうか、儲からないですけど、一応なんか食べるとこもないし、休憩するとこもないなって、自分が自転車乗ってて、気に入ったんですね。なんかこっち来てもなんか困るっていうか、インフラがないって思って自分でじゃあ作っちゃえ。そうやの、リンティンロード沿いにこの看板っていうのは出したらまずいもんなんですかね。リンティンロードには出せないですけど、看板出したいと思ってます。ですよね。さっきあれ、これ放送しながら来て、あ、そこって言われたんで、探しながら来て。ありがとうございます、ね。そう、国道が合流するところですよね。そうなんです、誰かが教えてくださったんですか。見てる人が教えてくれるんですよ、やり取りしながらなんで。そうなんですね、その方向性って、ね。最近こういうのができるようになって、3年ぐらい前からやってます。そうなんですか、ね。あ、大丈夫かな。サイバーサイクリストっていいですね、そのネーミング。でもそのネタは10年以上前からやってるんですよ。そうですか、ね。2000年前ぐらいから自転車買って乗り始めて、で、すごい先見性があったんですね。いや、あの、その時はパソコン持ち歩いて、その時 GPS ってパソコンつながないと使えなかったりしたんですよ。だからもう電子機器依存って意味ですごいやってます。
大丈夫かな、戻ったかな。本当に電子あのバッテリーが切れたら大変なことに、最近紙地図持ち歩いてないんですよ。なのでリアルタイムにその周りのことを伝えられるってすごいね。でも本当にあのホームページにその自転車の旅行のレポートとか書いてた時と同じで、うん、あの自転車旅行を広めようとしてるだけなんですけどね。あ、じゃあ目的は同じです。よろしくお願いします。ここを使ってくれっていうのもあれだよね。私は自転車の裾野を広げたいなと思ってるんです。ただも私もあの割と偏ってて、レースとかそっちの全然やってなくて、はい、あの本当に旅行だけなんですよね。あ、そうですか、ええ、すごい素敵ですね。ここで見ててもあのなんかあの、ええ、すごいツアー志向っていうか、レースの人もいっぱい来るんですよ、ええ、あのヒルクライマーもいっぱい来るし、ええ、あとはあのロングライドやる人も来て、外国の人なんかも来ましたね。ああ、その写真はあれはシルクロードです。あ、シルクロードの方なんですか、はい、あれは。でもなんかそのすごいあのなんかランドナーとかで旅をするとか、あとあのブロンプトンとかで、あ、やってる人いますね。とか、面白い人がいっぱい来るんですね。ブロンプトンあれもなんかこだわってますよね。なんか見てびっくりしました。そう、自転車がその最適じゃなくてもそれにこだわって。トリカンフェントとかで、あの成田に着いてずっとあの。東北行って、あ、外国の人ですよね、はい、昨日成田に着いたなんて人がリカンフェントで乗りかして、あのそのまんま東北行っちゃって聞こえてますかね、成田に乗り込んできた外国の人がブロンプトンで東北、回ったとか。ツイートされてますよね、確か。そうですね、また何つかやってます。一応ですけど、あのピットストップ近場補助っていうので、あのやってますので。これなんかの活動してる団体というわけではなくて、本当にもう個人でされてる話なんですか。はい、ですけど、今度はあの林業プロジェクトっていう NPO を作ったんですね。あ、まだ登記してないんですけど、もうすぐできるんです。そしたら林業プロジェクトっていう NPO がやってるっていう位置づけに変えようとしてます。あ、なるほど。今は個人事業に。また勝手なこと言ってる人たちいるな。全然書けない話題をやってる。あ、そうですか。なんかネガティブなことでも何でもいろいろ伺いたいと思うんです。昔は絹と塩を運ぶ道が栄えた、ここは鉄道でしたよね。ここは鉄道ですね、まあ、でも鉄道が運んでたのは何だったのか、ここの人間じゃないか分かんないですけど、シルクロードみたいなところだったんですけど、でも山の資源をまあ、東京持ってたんだろうと思います。あとはそこのね、あのなんだ、あの醤油とか味噌とか、味噌、醤油、じゃあ塩の道みたいな、だって桜川あるじゃないですか、ブロンプトン金持ちってイメージかな。そうでもないような、指、そう、オタク君、オタク君、筑波は産地も、あー、これは1台から複数乗せられるのかな。1台ですよね。やっぱり1台ですかね。海外のやつも確か1台、全部1台、ですか、ね、そうですね、海外の自転車を置くところがちゃんとね、スイスとか、スイス、竜巻が起きる前から起きてるのかな。そう、私も前アメリカ出張行った時にあの見たことある。あれ、そう、飲み終わりました。アレクシス昔もできた時期もありました。今無理だな。
出張費的に。ラックバスっていうんですかね、あれは。コスト削減、そう、もう あまり詳しくね、やめとこう。じゃあこれスマイクで、うん、赤い赤い赤い。じゃあ先に あ、どうもありがとうございます。あ、そうか、またちょっと被り直さなきゃいかんけど、よいしょ。労働出張え、特殊、あ、つくばエクスプレス、いや、名刺渡しました。あ、また映る、また映る、映る映る。じゃあ、ごちそうさまでした。また来ます。ぜひまた来てください。あ、すいません。じゃあごちそうさまでーす。顔半分を映す。半分。よいしょ。いってたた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 た。あれ？このビアンキはさっきの違うのか。あ、なるほど。6年生さんの。あ、はい。いくらでも、いくらでももう。じゃあ広告、あ、広告って放送の方の広告の話じゃないのか。あ、逆光になってるかな。あ、かん、これで、これでブログ、あ、多分すぐ検索できますよ。満面の笑いで今ちゃんと歯見せてました。私は意識して歯見せてましたから。よいしょ。発電、よいしょと、でこれでちょっと今弓矢が聞こえなくなってます。そうそう、歯見せました。歯見せると、歯見せ、見せてない私はかなりなんかニコッとしてるつもりでも、何この部長面って顔してるんで、心の中では笑ってて顔は笑ってないっていう。よし、腹減った。あれ、どこ行った、どこ行った。お店でしたね。ぜひ皆さんも来ていただけると私も鼻が高くなりますよ。私の鼻が高くなりますよ。よいしょ。
あんまりきつくしてないようにして落ちるかもしれないけど、夜はまあ帰ってからかな。末吉末吉天橋立て。じゃあ皆さんもここ場所覚えましたか。125号線とつくば仁林道路の交差点あたり、交差からこれ今この上りが目印になるかな、ツールドつくばでもこれ先週らしいですけど、うん、近くなります。じゃあ失礼します。名前はですね、ピットストップつくば北条です。ピットストップつくば北条っていうか、多分サイクルラックでわかると思う。太った私今悪魔の体重です。5時、あ、本当だ、5時だ。遅え、もう5時かよ。筑波北条、北条です。北の城で北条。はえー、もう5時か。こんにちは、エンドバー。私は上りで使ってるな。愛人の一人です。何がラーメン北条で検索すればすぐ分かるんじゃないかな。ここにラーメン北条ってとこがあるんで、これだと検索ですぐ引っかかるんじゃないかな。私はあそこを探すのに今日えらい手間取ったからな。結局リスナーさんに見つけてもらったんだけど、北条です。北条、国道125号が90度曲がっている交差点で、ええ、大丈夫ですか。 R125 が90度曲がっている交差点で通り過ぎようとしてましたね。教えていただきありがとうございます。北条1000枚無理。竜巻、そうで被害があって、さっきの自転車乗りの交流のイベントが延期になったらしいです。で今度やるのは7月七夕のところ時に、なんだっけ、エスニックのお店で夕食プラスホタルミプラス、自転車話に花を咲かせると。私はそいて虫当たった。その自転車話に花咲かす瞬間がちょっと怖いんですけどね。みんなどんだけ濃い話をするのか。多分私は機材の話とかレースの話はついていけないから、えらい場所になるんだ、えらい場になるんだろうな。竹槍、一緒にいる人は Z さんです。ちょくちょく一応走ってます。チェーンリング、絶対濃い話になりますよ。そう、そういう場になると思う。で結構私は自転車乗ってる人間だけど結構きついかもしれない。 Z さんの経歴謎。 Z さんはですね、シュペールランドノールっていう一気に600キロ走ることを達成した人です。得意だ。私はついていけない、そういうのに。ラチェトンは、いや、どうだろうな、設計としてわざとやってるかどうかって言われると分かんないですね。いや、40時間で600キロだそうです。そう、200、300、あ、1年以内ってのもあるのか。これからつくばの市街地に向かって研究都市を視察してきます。研究都市ん参加、まあ考えなくもないな、考えなくもないな。あんまりなんかその特定のところと強く結びついて観光大使みたいになるのは苦手ではあるんですけど、ただの参加者として行くのは行きたいな。 Z さん自走の可能性あるな、十二分にあるな。結構風が強いですね今、涼しいというか。あ、車のマフラーどうなんだろう。40時間らしいですね、まあ、私の知らない世界だけど。八丈島、そうそう、あちらもどうもなんかその
頑張ってその活動、そこの専属で活動するみたいな感じになるときついなと思って今遠ざかっちゃってるんですけどね。でもまた行きたいな。宇宙、宇宙コア。そう、シュペルランドヌール。東京から神戸か。そう、自転車で。明日の18時、マジか。困ったな。その情報は困るな。まあ、筑波に着いたら予報見てみるか。宇宙センター、JAXA もこっちでしたっけ。うわっ、マリオさんと一緒か。ん、マリオさんと前走ってるのは Z さんです。明日は雨が降るから家で動画編集するつもりでしたが、え、18時が 60%、明日ですか。そう、マリオさん1200キロでしたよね。筑波大学、多分よく分かってないんです。筑波のあたりの建物何があるかとか、大学通り、大学の中に入れるかどうかとか。あ、今いかん、ちゃんと左右に顔振るの忘れてた。筑波大学5年ぶりだ。懐かしいよ。大学はどうなんだろう、どこまで入れるのかな。じゃあ、あ、今の人サンバイザーしてた。到着ですね。風が結構、風が大学、西部、ああ。まあ、どちら、ここまでは前来たっけ？いや、来てないな。不動峠上りの入り口までしか私はリンリンロード走ってないから、南側から。ここもまだ初の場所だ。おお。おお。私も学食とか好きですね。何もない。さっきのあの店のオーナーさんも言ってましたね。この辺り何もないので。で、あのさっき音入ってたかどうかわかんないですけど、あのやっぱりお仕事は別にあって週末だけの営業なんだそうです。明らかに趣味でお金が儲からないタイプの活動ですね、これは。息しにくい風で。給食、あ、写真的にはこれ景色としていいな。うん、週末カフェとか、あとはまあその泊まったりするっていう。スプリント、まあここだったら見渡す限り人がいるかどうかはっきり分かるんで、誰もいなかったら飛ばせますよね。お城、ミステリーサークル、城跡、何城跡なんですかね。速度今もう23、4キロぐらい出てたんじゃないかな、飛ばしてたから。はあ、これは何で、ノート PC でって言ったらいいのかな。ウエストバッグにノート PC 入れて、ヘルメットの上にウェブカメラくっつけて、でマイクは胸元にピンマイクを持ってきて、で読み上げはスピーカーにヘルメットを貼り付けて、間違ってないからいいや、スピーカーにヘルメット貼り付けて聞いてます。はあ、あ、学食。これもあの番組の枠の一番後ろの URL を開いていただくと、写真であのまとめております。FAQ ってやつで、頻繁に質問される質問ってやつで。
学食は入れるよ。ヘルメットにスピーカーを貼り付けての間違いですね。いや、スピーカーにヘルメット貼り付けての間違いではないです。決して間違いじゃない。100均のスピーカーなんですけどね。100均スピーカーいくつか買った中では一番音が大きかったやつを貼り付けてます。教えてくれた人。分解してくっつけたのか。いや、分解はしてないんですよ。本当にガムテープで貼り付けただけ。 布テープで。で、黒い布テープ使ってるからまだいいんですけどね。黒いヘルメットに。これあの茶色のやつ使ったら途端にあのみすぼらしくなる。筑波の真西あたり、まあ、東か。そう、美しさとかかっこよさにはさあありますね。あのスピーカーの違いすごいですよ。あ、みすぼらしいの話か。そう、気にしてます。決して忘れませんよ、みすぼらしいと言われたことは。iPhone の充電のために予備バッテリーを使ってきてます。今あのパニアバッグと後ろのバッグの中で残り 10% 切った iPhone を充電中です。素晴らしい。特にあの自転車旅行はあのかわいそうに見えるみたいなんですよね。そう、羽村のあの人から某グレートザエスキあれ某なんだっけ某グレートエスケさんから言われたことですね。何駅だったっけ、あれ箱根ヶ崎駅だったっけ、箱根なんとか駅で言われた。よく覚えてる。そう、根荷物ルートわー綺麗。あと1時間以内に着くと思いますけどね。あと東風のはずだから、予報ではここから筑波の方に向かって追い風のはず。もう初夏は過ぎてるくらいかな。あ、見た。筑波大、あ、大学エスケさんに、まあ別にディスるってわけじゃないんですけど、みすばらしいという言葉の使い方をいちいち根に持ってます。前の人は Z さんです。っていうか聞き方がなんか同じだな。 Z さん。ああ、で、SK さんも今多分配信やってるだろうから、リアルタイムにそのことまた伝えてる人がいるんだろうな、作ってる人が。あ、もちろん悪気ないのは分かります。しかしみすばらしいというのは自分の自虐ネタにもなるんですよね。ディスルはディスリスペクト。リスペクトはあの尊敬するだから。あ、これ遺跡のとこだ。遺跡であの迂回させられるとこだ、確か。違ったっけですよね。あ、これが城跡か。遺跡っていうのはこれ、城跡ってこれのことだったのか。そう、ここのとこだけあのリンリンロードは迂回させられますね。止まれ、あ、今あ、どっかあったっけ。おお、あれ、こんなのとこだったかな。小田なんとか城。なんか歌ってほしいな。なんか歌う。私歌えないんですよ。カラオケダメなんですよ。リンリンハウスがここにもあるのか。リンリンハウス。そう、この道車は本当にないですね。みずほ。鹿児島まで近くなりましたよね、あれで。人が多いとか飛ばせないですね。イエス、ちょんまげついてます。でもあの本当に忘れてしまうぐらいの。あ、終わってます。あれ、遺跡ってなんかなかったっけ。今もうスルーしてきたかな。橋渡る、ちょっと待ってください。もう少しで県道ですよね。イエス。いいかな、高須クリニックって聞くと
ルナティックドーンのルナティックドーンテンペストのあの動画思い出してしまうな。高速道路に自転車レーンができたら大阪行きますか。でもなんか味のある道の方が好きなんで、例えばの高速道路を自転車で走れますみたいなイベントがあってもそんなに触手が動かないんですよね。えっぽい身内え、あ、コミュニケーションでやってるんですか今。なんかあったのかな。本当になんかあの生主同士がどうとかもうめんどくさいとか今日誰も言ってないですね。そういうことは本当にただ素人がみんな配信してるだけなのにな。あ、高速道路の、あ、長いですよね、ああいうとこのアップダウンは。右前方の川、あ、じゃああそこですね、あの県道ですね。あ、もう一人通ります。あ、すいません。終わりのでしたっけ、何ですかね、あれは。自転車旅行の楽しさを知らしめるためです。知らしめ、なんだっけ、知らしめ油なんだっけ。あ、これ自転車取れる場所じゃないのか。あ、そろそろ、いや、ルナトンやってるわけじゃないですけど、なんか筑波大学見に行くんだったらもう曲がんないとって言われてて。楽しいでしょ、楽しいでしょ。この53号に乗っていけばいいのかな。ん、何しますか。ガミン、ガミン、これに乗っていけばいいのかな。伝わりません。みんなが大学、あの筑波駅周辺を渡れる。ちょっと待ってください。200号、どれだ200号。あ、200号、これか。ん、何のタイムライン。あ、あれかな、さっきのカフェの方かな。しめしめしゃ、しめしめ。これはこれが今、ね、53号なんですよ。あ、ね、iPhone だ、ええ、これ行くと、ええ、まあこう行ける、うん、で大学の中東通りと西通りがあるらしいんですよね。ありますね。まあこの辺が大学で東通りの方がいいかな。まあ東の方が、うん、なんつうのメインストリートな感じだけど、ええ、ここは挨拶しないでいいですか。なんすかそれ。国土地理院ですけど。国土地理院。国土地理院入れないですからね。別に。まあ、東通り行って、ね、でもやっぱ iPhone の地図は全く段違いですよね。見やすさで言ったら。うん、まあ、こういうことも、うん、みんなも、そうそう。でも私は今まではそのレポートとか書いてきた活動の中で今やってるのが一番生で伝えられてるなって、まあ生放送とか当たり前だけど、とりあえずこれついてきてください。あ、ついていきます、はい、いや、それをこっち行きたいんですけど、ね、そこでどこから乗れるんですかね、これ。一応、あ、そっちから行きゃいいのか。小熊洋菓子店、私の妹がやってる通販お菓子屋さんです。あの、こだわりすぎてるところがあって、大量発注とかには全然耐えられません。東大通りはジャーとかあるよね。じゃあ、じゃあ、あ、ジャクサだな、ジャクサ。東大通り。JAXA を小さな後読むからだ。でも本当に国前洋菓子店のあの、やたらこだわって作ってるあれはうまいと思いますよ。私は味の細かい違いわかんないですけど、コグマカロンが見た目だけじゃなくて本当にうまいっていうのがすごいと思う。身内補正はあるにしても、まあまあ宇宙兄弟、あ、今やってるドラマでしたっけ宇宙兄弟は。っていうかテレビ見てないんでわかんないんですけどね。あ、あっち行くんじゃないのか、残念。
マウント。あ、マウント。ん ?5 は何何そう、マカロン。私、マカロンとか、甘すぎて、ちょっと食べるのはきついなっていうイメージがあったんですけど、あれはよく作ってますよね。あ、つけたな。ん何もやる。あ、これ今、追い風か。楽。楽っていうか、この状態で結ぶって結構吹いてるな。ね、研さん、修行はしてますよ。コミュない。妹は顔さらしたりするの絶対無理だろうからな。割と人間関係には疲れてしまう性格なんで。あ、ツーリングから。おー、北海道みたい。北海道っぽい。なんか汚れたもんが浮いてるけど。追い風参考記録。追い風。で、すごい道行きますね、これ。かなりいい道。生主の誠がご入りと、わろた。お？今ここないのですか？あ、今ここ切れてますか、また。ちょっと iPhone 今ここを立ち上げ直して少し、はあ、そうで妹が最近ですね、お客さん別の特製ケーキよく作ってるんですけど、北海道、あと水の濁り方もそんな感じに見えたんですよ。北海道の生水飲んじゃいけない北海道、エキノコックス関係で、はあ、引きこもり、でも走ってほしい。一応一回現在地送信が成功するのを確認してから。この近道は完璧すぎる。ここいいですね、すごくいいですね。すぐ最短距離。あ、これですか。おお。斜めにさっきの東通り突き出さるんで。東北はな、8月中旬ぐらいかな。ちょっとまだ細かい日程決めてないんですけどね。細かいものにも1週間単位ですか決められないが。よし。栗原小学校？栗原小学校はどこにあるんだ？あ、でもちょっと今もうこっち向かってるんで、すいません。栗原っていう地名から離れてるっぽいですね、こっちは。今、あのケーキよ、なんか写真とか見ながらケーキにチョコレートで絵描いてるらしいんですけど、なんであんなに再現できるんだあれは。メロさんと被る。うわすごいなこれ。よいしょ。少し北海道っぽい。でもまあ稲作だからな周りが。お。で Z さんが飛ばし始めた。Z さんがなんか飛ばさずにいられないっていう感じ。もがいてるもがいてる。日長いですよね。北海道の根室あたりだともう暗くなってるのかな。で、多分これ振り返るとまたすごいと思うんですよ。 Z さんに待ってもらわずに振り返る。おお、びっくりした。なんかカモの羽ばたきってせわしないよな。向こうが多分さっき登ってきた南大山か女大山かどっちかだと思う。あそこなんか削れてますね。一の矢の交差点に向かってるな、我々。一の矢の地元の方ですか。おお。カモで有機農法か。カモ、本当にそういうのやってるところありますけどね。Z さん、なんかあそこに遠くになんか白く光る点が見えるの、あれが Z さんか。あ、今ちょっと電柱の影が。なんか遠い惑星の観測してるみたいだな。あの移動速度が、あの電柱の影が何秒に1回あの Z さんの白い点にかかるかによって計測できるっていう。別の道。
まあ今ここ出し合ってるだろうから、Z さん出してるんだっけ。遠いな。本当に点にしか見えない。末吉、そうです。宿題物。私は前来たとこ見てるのかな。白色矮星。白色だとどのレベルだったかな。中性子星。そういうでしょ。アタック、いや今割としてるつもりですよ。アタック、アタッキン、北端、あそっから筑波大に入るってことか。ん、結婚ですか。消えてる消えてる。Z さんもうあの登った先に消えてるな。ん、売り二つ。あ、確かにそれを意識してたんですよ。はあ、はあ、まあ追い風だから、追い風で母言わずにアタック。はあ、かわいい。犠牲になったのが、はあ、あれは犬ぞりなのかな。ジェー、この道自転車専用じゃ全然ないです。ただの道です。うん、うわ、逃げるなよ逃げるなよ。あのコンバインでほじくり返した後だからと思うんだけど、甘サギがいっぱいいる。顔がオレンジ色のサギがいっぱいいる。逃げた。ロードは買わないの。ドロップハンドルがちょっとあの姿勢的に苦手で。アマサギって顔がオレンジ色のサギです。壊れたホイール。夢は山頂駆け巡る。ラブラブ、ラブラドールかな今の。なんとかレトリバーとかいうのは。今日は止まらないつもりですが、天気予報どうかな。なぜか後ろのパニアバッグの一番底にはなぜか寝袋入ってるんですよね。まあ上京したいかな。アドマチックも見たいんだけどな。野宿、野宿、そうですね、あの野宿 OK というふうに明言してるとかまずないので、私は道の駅が、道の駅は結構あの公共性が高くて、あの民家の人は少なくとも脅かさなくて済むんで道の駅一つ止まってるんですけど、まあそれもマナー悪い人が増えてくるとあっという間に禁止されそうですね。多少は多分元気。しかしもうちょっと早く着くと思ったの、こっちの方には。はあ、うん、ただまあ明日の予定も何も考えてないんで帰っとくかな。とりあえずは明日、あの天気が良ければ別の場所走ってもいいわけだし、はあ、何かの間違いでこっちにライダーハウスとかあったら、でも確かないよな。筑波さんはさっき登ってきました。ここケーブルカーで、ここは筑波、筑波市、筑波市。私ケーキはいっぺん作ったことありますよ。甘引きと、あと筑波さんですね。んダーリンステン、いやあの検索は自分でできますから大丈夫です。前も教えてもらって助かったけど、基本は自分でやりたいです。あの自力でやってる様子を見せつけないと、放送をやってるからあのできるんだっていう風に見えたらなんか不本意なので、もちろんありがたいんですけど教えてもらったことは、でもできれば自力前提。
変なこだわりがあります。横須賀観光大使、こんなとこにもおった。横須賀配信が拠点なのに。明日は午前中は大丈夫そうだね。音割れてるよ。あれ割れてます？頼ります。なんでだ。そう、よく間違えますね。割れてますか音？割れてしまうと後で修正できないんですよね。小さかったらそれは引き上げればいいだけなんで大丈夫なんですけど、つくばも、私はつくばってこっちしか知らなかったんで、今のおすすめはレッツノート J10 ですね。あれが電池も持ってパワーもあって、あ、割れてない、大丈夫ですかね。全米ありがとうございます。あとはテンション上がって声が大きくなってるときは割れてるかもしれない。レッツノート高いね。レッツノート今10万切るぐらいかな。やっぱネットブックとかと比べると高いですね。ネットブックの中で、おっさんいらっしゃい。2、3万とかの安いネットブックでそこそこのやつあるかな。バッテリー持つやつってのはで止まってんのは理由は何だろうな。電波か FMLE が落ちたのか。最近 FMLE ダウンが落ち、多発して困る。戻った。じゃあ電波か。東通り。え、これが東通り。なんか東金道路みたいだな。あれ東金だっけ？東八道路だっけ？三鷹のあたりのあの感じが結構左折レーンがいっぱいあったしね、走りづらくは。バッテリー、そうですね。で、筑波大学がどうっていうのは、今この敷地か、今ここにいるんですね。で、これはこの中の道、大学の中の道を抜けて、駅。まあ、これ行くか、その保存に。大学の中の道、さっきなんかコメントで結構大学の中っていう。あ、じゃあこれのことか。右って、あそこの交差点ですかね。いや、いや、こっち。なんか右に曲がれって言われてますけど、右に曲がってそこの入り口に入るとかかな。私も iPhone で見るか。iPhone 見れないや。あ、でも確かにそうですね。左にちょっといたところの入り口の方が太いけど。楓通りっていうところどうですかね。コメントくださった方、うわ、丁寧語なんか言いづらいな。信号の赤、大学の赤はちょっと先から入るんじゃないですか。これこう行けば右に曲がると敷地、竜巻被害、確かそうですよね。ちょっとじゃあ私すみません、地図に従って行ってしまいます。かっこいい。これどこで渡れるんだ。南ですよね。あ、南進んだ上で右折って意味なのか。了解。J10 はですね、ハイパフォーマンスモデルで、ハイパフォーマンスモデルのオフィスなしモデルで、なんだっけ、片目調べたんだけどな。ハイパフォーマンスモデルがオフィスありなしと、あと何かで分かれてたっけ。私は今自分の過去のメールが見られる環境にあれば片目言えるんですけどね。これでいくか。踏切じゃないや。信号なしかよ、この状況で。ペデストリアン、33、こっちより暑いですね。秋田から出張してきた人もなんかすごく暑いって言ってたな。東北の方ハイパフォーマンスの電池持ちが全然違うはずです。確かご用達ですよね。ただまあ高いけど。さて大学に侵入。信号ないんですよここ、信じられん。まあでも確かに行けるぐらいではあるかな。フローカーですね。失敗すると潰れますね。
どんな曲が流れるんだって失敗すると。結構昔のゲームはあの著作権的に問題がある曲とか使ってましたよね。右見て、また今私は左から見ましたか。おお、綺麗、いい感じだ。立教が綺麗ですね。休み時間に自転車で移動しないと遅刻する大学です。そんな広いんですかここ。めちゃくちゃ広くて大変らしいです。皆さん今聞こえましたかね、あの休み時間中自転車で移動しないと講義に遅刻するって意味ですか。わっと日本メーカー深夜あー確かにここだったら車の心配は少ないかな。北海道大学は確か私は少年に大志を抱かせる像は見てない。札幌行ったんですけどね、市街地全然回る気しなくて、そこまであの郊外ばっかり走ってきてたから。郊外の中じゃない、マジで遅刻するらしいですね。すごいよな。おお、綺麗。がっかりスポット、街灯があとあるんだけど少ないですね。このなんか白くてでかいやつ、学園都市っていうのかな。今これ大学の中、森谷駅、何森谷駅って。おお、車来てた。静かだな。よく考えたら大学の中に信号があるんですね、これは。中ですね。車普通に走ってます。どこまで、筑波駅までとりあえず移動します。そこで天気予報見て、明日も超晴れそうだったら走るかも、あ、止まるかもしれない。でもそこはなんか放送しながらだと検討しづらいから一旦放送は止めるかな。そこで遠いところ、非公開設定ってありますよ。確かあのプロフィール、いやあれ公開してるか。あ、ウェブアルバムで隠してるのはないかな特に。左に曲がって右に曲がって この道か。あ、森谷駅、陸域環境研究センター前ですね、ここは。ここから先左に曲がっていったら、大学、なんか、近くのあの円形の道は、粒子加速器とかじゃないですよね。にしては小さいですよね。これ、左側に曲がっていった方が面白いかな。あ、国道沿い。この左のでっかい図で、ええ、敷地の4分の1とかですよね、あの右の見ると。ああ、そうですね。ここまで来た距離ぐらいを全部表してるのか、これ。で、あの駅はじゃあ、あの中あたりですかね。ニュートリノ、ニュートリノ扱えないでしょ、今の技術では。扱えるんだっけ、ニュートリノって。検出することはできるけど。写真なんかあったっけ。コウエネ犬、あ、じゃあ本当に加速器とかあるのかな。私はまあ割り取り系、ニュートリノ。じゃあちょっと入ってみましょうか。こっちリクエストがあったんで、あ、なんかいろいろ書いてありますね。大学本部と山岳リエゾン研究センター。リエゾンって何でしたっけ。お、とりあえず曲がろう。
紙を噛んで。ん？右折？右折？チアビゾン、ロボさん物理系だよね。いやー、そう、物理、ん？物理系？段差のある横断歩道を右に入る？これですか？右って入れなさそうだけどな。え？学生さんでもいるんですか？どうなんでしょうね、この詳しさ。え？これ右ってこれ？あの、これのことですか？皆さん、皆さんっていうか、その今コメントした人、あの、行けなさそうに見えますけど、これいいのかな。じゃあ行きますけど、じゃあ行きますけど、工学系、どこまで言うべきかな。じゃあ秘密、迷ったら秘密、迷ったらミステリアスな方で。この道知ってるというのは本当に。つくば駅です。つくば駅、ああ、なるほど、すごいな。こんにちは。お、こんにちは。大学のメインストリートですよ。メインストリート、学生さんだし。そう、私はたまに学生さんと言われることがあるし、たまに。で、ちょっとまだって今すれ違ったよ、多分。平日はここが中国並みに渋滞します。あ、中国並みで自転車でってことか。鯉が泳いでる、この池。ビッグバン級の隕石が近づいてるのはロボさんには秘密です。ビッグバン級、そんな手でに導いてるのか、わらわら。ペデ、ロボさんは横国ペデストリアンデッキってどういう意味なんでしたっけ。適当にまっすぐ行って OK。 あ、適当に、了解です。行学系、あそこに左が文系って感じ。右が、あ、こっちが理系で、こっちが割と男っぽいってことか、男臭いということか。で、左側のどう表現すればいいんだ、キャッキャウフフなのか。焼きそばパン、学校といったら焼きそばパン。左は女6割です。6割、偏ってますね、本当に。筑波大、本当に自転車ばっかりですね。うーん、おっと、今の人何してんだあれ。あの水路に沿ってタモみたいな、小さいタモみたいなのも持って、バケツ持って移動してたけど、しかもあの普通の、あのプライベートな感じの格好で。自殺率、そんなにプレッシャーが。資料厳選から、恋の散歩。ゴミ、いや、なんかゴミって感じでもないんですけどね。何かを採取してるっていう風に見えた。というかすごいな、すごいな、ここ。あ、建物もなんか割と新しいな。お、今なんとか doing って言ってた、英語の人、英語の人って、英語の人ってなんだ。うわ、うわ、何このおしゃれ大学、何これ。周りはど田舎だから、スタバかよ、校内にスタバかよ。すげえ、校内にスタバって。図書館にスタバとかおかしいでしょ。あ、図書館の中にスタバ。そうでしょこれ。学生っぽくないんだが、なかなか見どころイベントになったな。わちゃー、数年前におしゃれすぎるだろう。なんか妬みたくなるよ、自分が大学の時の境遇考えると。まあ別にスタバに入り浸ったりしませんけどね、私のライフスタイルだと、ライフスタイルだと。お、ルオシバさんいらっしゃいませ。あ、東大にも。アメリカ出張、こっちでいいんだろうな、きっと。うわぁ、ええ、サブウェイですか。サブウェイって確か、なんだっけ、野菜増し増しとかいうのに近いとこでしたよね。なんかあのカスタム注文するとこでしたよね、いろいろと。イマジン・ザ・フューチャー。早稲田、あ、
さっきの石の広場っていうところらしいですね。なんか石の広場って書かれると途端に古代っぽいですね。どこにもスタバが。私サブウェイ、あのカスタム注文したことないですよね。なんかまっすぐ行ったらもう駅だっていう話だったんで。実験排水処理施設、ウェイストウォーターディスポーザルプラント。不穏だな。それですよね。バス停もいっぱいあるんですね、ここ。ベクレル、またベクレルかよ。野菜が倍まで。つくば万博、私は知らないんですが、このエキスポセンターってところに、確かロケットが外に置いてあるから、それでも映して終わりって感じじゃないですか。そうですね。それは今行こうとしている方向ですかね。もう駅前みたいな。あ、なるほど。ここネズミランド。セシウム。セシウムとだけ書かれるともうすでにギャグだな。D、スチューデントプラザ、学生プラザ。就職家のことみたいです。ん？就職家のことみたいです。え、就職家。あ、本当だ。キャリア支援部就職家入り口がスチューデントプラザ。横文字にしなくても。横文字に。東大通り。あ、に出るのか。YouTube にアップするつもりなんですけど、なんか映ってまずいもありましたかね。という意味なのかな。すごいなぁ。うわぁ。セシウム、セシウム。ここ、どうだろう。ハワイアンセンター？なんすかそれ。バブル世代、私はバブル世代じゃないな。勉強。これまだ校内なんだろうな。あ、そうだ、今日 JR の駅の中で、あの東北ポスターの中で、あの東北を旅するという支え方があるとか、なんか、うわ、それ都合がいいなと私は思ったポスターがありましたよ。それは私はやらせてもらいますよっていう感じのポスターがあった。旅して支える、旅するだけで支えることになるのかな。本当に金落とさないとダメだよな。もっと、私は社会人になってから自転車もっと旅行行っときゃよかったって思いました。山形新幹線、マジで、マジで、またマジって言ってしまった。41歳の男がマジって、マジマジマジヤバ、マジヤバ。全然話つながってないけど、マジヤバって言うとなんか若い感じがするから。検査。なす、なすのかな。ひらすな学生宿舎。道の駅で、そうですよね。ですよね、やっぱ。お、なんだ。バブルガム、よく知らないです。あの、名前は知ってるけど。ああいう言葉、いかにも。デッサン室。デッサン室がガラス張り。で、誰かデッサンしてる、確かに。すげえ。マジヤバー、激ヤバー。やった。すごいな。おしゃれすぎる、何もかもが。マジで。なんだこりゃ。てか今ここだと周りにだいぶ聞こえてるな、声が、読み上げが。ソーセージマーンって感じですね。手と足がやたらリアルで。スケボー禁止でしょ。運動あれ、ベンチとして使っていいのかな、どうなんだろう。いるんですか。
ダート、何ダート？なんて書いてあるんだろう。アザラシ、確かに。フードアート。食堂ってこと？フードアートっていうのは。なんたらフードアートって書いてありましたが。ちょっとおじさんにはよくわかりづらいんですけど、食堂ってことですか？でも、さっきこの道を教えてくれた人、ありがとうございます。ネタの宝庫ですね。すごいな。入るときに、ためらうというか、怪しんでましたけど、すいません。この道面白いですね。これ面白いな。筑波の陸上？うん、石膏室、止まった。おー。動いた。これは何かの池ですね。何かの池ですね。ん？お忍びビル？じゃあフードアート、あそこにもなんかアルミ製っぽい椅子が置いてあって、あそこで黄昏れたりすんのかよ。すごいな、かっこいいな、本当にいろいろと旅行。校内学生宿舎、メインストリートのみですか？スラムって、まあでもそういう生のところも本当は見たいな。ナイスボート、運動部、つくし取って溺れると何の話？このメインストリート外れるとスラム街があったりするので見ないでくれって言われてます。女子大生は嫌いではないが、うん、学生寮、あ、この辺か、おしゃれじゃないですか。なんかスラム街か。すごいおしゃれじゃないですか。住んでました。ああ、なるほど。タイムバイバイ。鹿児島の児童？児童。JD はいなかったが、いなかったが、がネズミの着ぐるみ、女子高生と女子大生は別にどちらでも特に襟好みしませんっていうか、選択肢がおかしいだろそれ以前に。あ、この辺りちょっといい感じだな。おお、フリーエデュケーション、通称エフィ、宿狩り祭り、宿舎祭、あ、宿舎祭、なるほど、宿舎祭だから宿狩り祭なんだ。宿舎祭運営はもちろんみんなで旅行に行ったり楽しいイベントたくさん、ん？これ宿狩り祭りという名前のサークルなのか。新刊は毎日やってます。やっぱこれ宿狩り祭りという名前の部活、寄宿祭りを実行する委員会の集まりなのかな。あと空手道部、宿狩り、多分そうですよね。で、弓道、大体スポーツ系が多いな。あ、物理研究部とかないのか。鹿島、鹿島神流武道部とかものすごく限定されてますね。ときめき太鼓塾、園芸クラブ、カボチャキャラ、マスコットキャラクターカボチュンって書いてあるな。筑波フットサルクラブ、この辺りメジャーなスポーツですよね。医学剣道部、医学剣道部ってなんか、あ、右行くとトンネル、アッパート地区、ハンドボール部、MTG サークルって、なんかこの辺り、パソコン部とかに通じるところがあるな。内容、月曜日の内容、ブースタードラフト、この時点でも意味が分からない。水曜日、レガシーカードの代用化、商品あり。最初から専門用語ばっかりで分からない、これだと。すげえ。あ、そうだ、全体的に写真撮っとこう。これはマジック・ザ・ギャザリング部ですね、今の MTG 部は。会社で
会社でマジック・ザ・ギャザリングに かなりヤバくハマってる人がいて、一緒に出張に行ったら途中で会社に戻る前にトレードショップでカード買ってた。しかもなんか大量に買ってたな。箱買いしてたのかな、あれは。あれなんか結構廃人を生む危険なカード遊びらしいですね。アドマチ、そうなんですよ。それまで帰れるかな。畑が少なかったですね。女子寮、え、そこ走っていいのかな。女子寮のあたり走ってるとあっという間に捕まるんじゃないかな。しかもこのカメラつけた状態で走ってるから。走っていいんですか。いいんですか。ガチャ被害者。それにしてもなんかカラーリングとか綺麗ですよね、このあたり。しかもそれぞれ違う、全部一緒くたじゃないんだ。かっこいいな。自転車ですね。通うのは、ああ。写真。学生に。もしもし学生さんですか。って言った途端に目の前通るな。あっという間に。中に？中に住むって。ああ、もう表に全く出なくなるっていう。あ、まっすぐで。あ、この辺りのこの辺りの建物少し味が出てきたかな。少しなんか私が期待するような少し味が出てきたかもしれない。にしてもまあそんな古くないな。アラジド、アジアジ、コミュニケーション。あ、ほぼ全員寮に。まあでもそうですよね。安いだろうし、中に住む、中というか。工場。中山っぽく。うん。優先的に、ああ、なるほど。お。待ってこれ。誰と誰がどうとかそういう話は全部もう筒抜けになっちゃうんですよね、そうですね、村社会っぽくなるのかな。村社会って悪い言葉だったっけ。大学の敷地内からでなくなる全寮だと。しかも店とかいっぱいありますよね。スタバもあるし。てかあのスタバは、あのスタバは時間によっちゃえらい混むんじゃないのかな。あのスタバすぐいっぱいになりそうですよね。全室に、あ、内線。否定的ですよね、やっぱり。なんか狭い密なコミュニティってイメージで使おうと思ったけど難しいな。まあ、ただ、また女子大生が視線に入った。こっち。お。今だったら割と武将系っぽかったな。これ外ですかね。外の空気だ。シャバだシャバだ。ん？夜の空気？マクロスシティって。スカート履かない。今そこで。ええ。こう行ってこう行ってこう行くとエキスポセンターで。うん。お、なんかどんどん行ってますね。なんかやるのか今日。まっすぐ行けばついてますね。エキスポっていうのはなんか国道沿いって話だったんですけど、ん？あ、つくばエキスポセンター。ロケットは本当にただまっすぐ行けありそうですね。じゃあシャバー、あ、そうだ、写真、ええ、やっぱり重なってるんですかね、幼稚とこれ、この敷地は。写真撮って、行きたいこと言い過ぎ。コミュニティ、うん、そうですね。これは筑波総合健診センター。本当に中に何でもあるんだな。ここにもベーカリー&カフェがある。ちっ生協しかなかったからな。こっちは薬局、コミゲン。羨ましい。まあある程度ネタとして言ってますけどね。でも本当にすごい差はあるな。松屋ないじゃないですか。
え？松屋ないと困るじゃないですか。松屋がないと、そんなに私松屋のイメージですか？そんなに毎日松屋食ってるイメージなんだ。いや、てか松屋の時しか言わなかったりするから。ああ、最近あんま食ってないんですよね。あそこはなんかカロリーが妙に高い。見ていた。なんか今どんどん行ってますね、花火が。すき家か松屋か難しいとこだな。吉野家はなんか好きは卵かけ、最近あの醤油うまいですよね。あの醤油は全然違っててうまいよな。大学生活はまあ楽しかったです。それなりに満喫できたと思う。でも自転車旅行してりゃな。学食の学食はさっきのフードアートじゃなくて、どこで食えるのかな。お部屋の掃除、皆さん私の部屋のことをよくおっしゃいますね。片付けた方がいいのは重々承知でございます。お涙が。私は福岡の方出身です。お、あれこの間虹の市で見たあのワゲに似てるモモさんだった時期も一時期ありました。しょ、本当にネタ今日はいっぱいあるな。予想外。面白いね、つくば。つくば面白いですね。ていうかこの構内が面白い。確か左側に行くんだったかな。確かこれ左、あれそっちでしたっけ。6時か。早いな。距離でいうと今日はこれ確か61キロ、ケーブルカー分含んで散歩3。早いよな。左右、あ、まあ多分どっちでも行けるんでしょうね。ロケ、お、うわ見たい見たい。これ見たいな。ロボットトックってやつですかね。あの試験運用できるところですよね。ロボット実験区間。この歩道の東側2メートルはロボット実験区間です。ロボットが近くを通るときはご注意ください。ロボットに近づかれたくないときは実験区間の反対側を通行してください。ロボットゾーン見たい見たい。あとなんか被害とか受けたい。あ、眩しくて見えない。これで見えるかな。時計の研究には集中できそうな環境ですね。このぐらいの角度でいいですかね。光ってる、わら、ここは大学街。ほら、ロボット、ロボットロボットには近づかれたいよね。近づかれたいな。光で何書いてあるかわからん。光で、あ、ダメですかね。まあ写真は撮ったので GoPro も一緒かな。私じゃないよ。なんかセグウェイのエポカーだったですね今の。なんか一応ロボットじゃなくてアンドロイドだから。レーザー光線。私セグウェイ乗ったことないんですよね。まあ一遍あれどこだっけ、あの秋田の北能代のあたりの発電所の近くでセグウェイの試乗のチャンスがあったんですけど昼休み中でダメだった。というわけでまだ私セグウェイに乗ったことがありません。あとこの辺りロケットがあるはず。ロケットあったー。ロケットあったー。あ、この間見たあれと似てるな。鹿児島で見たやつと。あ、でもあれより小さいか。ナスダって書いてありますね。ナスダ。あれでも H2 だったら同じやつかな。そう、ある田中。おお、立ってる立ってる。じゃあ、おっと、よし。ミサイルです。ロボットさん。ミサイル。社長がこの美人じゃな。ナスダ。プラネタリウムもあるのかこれ。大きいです。あ、すみません。のどんじゃないのか。のどん。
お、いらっしゃいませ。あ、中にはもう入れなくなってますね。あれ、星丸なのかな、違うよな。ここは、全体でいうと何ていう施設なんだろう。エキスポ関係の建物ですよね。寝てるやつ。あとここにでっかいコスモ星丸がいて、このぐらいの。いたんですか、いる。オブジェがあるんです、ね。あ、コスモ星丸のオブジェがあるらしいです、中に。入り口あたりに。30年ものってことか。ロケット、真下まで行きます。あ、本当だ、その星丸。この輪っかは多分土星ですよね。この輪っかは土星ですよねって。ああ、ずっとなんかこれでかいサイズのガス数で撮ってた森屋駅。コスモ星丸。あ、プラネタリウムじゃなくてプラナリアだ。なぜプラナリア。このニュルッとしたやつ、これがあのプラナリアですね。あの首の近くで切ったら両側に頭が生えた答えができるやつだ。あ、こいつシャンプーハット、シャンプーハットの上に目出したらダメでしょ、しみるだろう。よっと。あ、王冠、アルキメデスの王冠。ガリレオの土星。この土星の輪っかってなんか歪んでませんかね。ちょっとあの麦わら帽子っぽいですね。ガリレオの土星。この展示物は国際科学技術博覧会つくば85の本会場に設置されていたものです。あ、確かにピラミッドパワーだ。月の石は見たとこないですね。向こうにあるのがアルキメデスの王冠ってやつ。あれ、どういう話だったかな、アルキメデスの王冠って。聞いたことあるような。あ、向こうにリンゴもある。でも入れない。あー、真下まで行けない。王冠入れて比重とかの話でしたっけ。あっちにピラミッドパワーに守れたでっかいリンゴがあるんですけどね。アルキメンデス、とりあえず入れない。お、あれがプラネタリウムかな、丸いところが。比重でしたよね確か。体積を測るん、なんだっけ。あー、なんだっけ。あ、そうか、何でできてるか、金で、中まで金でできてるかをあの証明するやつだったか、アルキメデスの王冠って。メッキなのかどうかっていう。万博会場。王冠の合金の比率を測る。合金の比率か、そういう話なのか。金メッキかどうかって話じゃないんでしたっけ。あ、記念公園。最近なんだっけ、いや前からそうですけどね。でも増えてるかもしれない。おお。ここにもカフェ、あ、ベローチェだ。うん。確か比重の話でしたよね。ん？何の話？ここはまだ大学の敷地なのかな。いや、終わってると思います。あ、もう外ですかね、これ。一般地区。非学生地区。この辺りニュータウンって感じだな。ベローチェ、いやらしい。あなたはもうなんていうか。あ、もう駅前。駅ですね。ですねって、どれかどれだかよく分かってないけど、確か近い駅ですよね、ここは。多分あのガラスの塔みたいなやつが一応駅になる。あ、本当は TX って書いてある。あ、入り口ですね、あそこが。ふう、着いた。いや、今日は長かったですね。実質60キロ走ってないと思うけど。あ、こういう環境。あ、これはん、これあれだな、ビアガーデン、ビールの庭だ。ビアガーデン、これリンコで買えるんだったらここで飲んでいけるんですよね。私飲めないけど。ジンギスカンか、あれは。あの黒いやつはジンギスカンですよね。わー。
これ飲める人と肉が好きな人は耐えられん状態だな。いや、自走では帰れないです。目の前がホテルオークラ。いや、輪行で帰るつもりなんですけどね。ちょっととりあえず明日の天気見てみるかな。少し、いや、でも放送中に明日の天気見てあれ晴れだなとかいうことになったら絶対あの降りそうで降らないかな。あ、そうですか。安く泊まれる。いやいやいや、放送中ではやらないでおこう。泊まるかどうかは放送中では見せない。まあ基本は帰る方向なんですけどね。明日のルートとか思いつかないから。とりあえずどうしようかな。霞ヶ浦。あ、明日。いやいや、放送中ではまだ何も言わない。明日、いやいや、まだ何も。てか、とりあえずここで食うという手もあるか。駅前行って終わります。別にいいか。いや、それでもいいですね。そうしましょうか、とりあえずは。とりあえずなんかここで食っとくと言っても食らなそうで。荒川沖まで、荒川沖特攻記念館はカノヤの話かな、大島のブラッド。でももうそろそろ暗くなってきますよね、さすがに。ハンバーのジンギスカン、私ジンギスカン食ったのはどこだっけな。いや、泊まるかどうかは放送外で決めて、泊まる場所も放送外で探す。いや、泊まる場所もって泊まること前提に話してるな。私まだ明日の予報詳しく見てないんで。でもこんなところで安く泊まれるのかな。まあ、ここまであの2000円近くかけて電車で来てるんで、どっかでっていう考えはあるんですけどね。でも放送だとどうしても乗りの方に、面白い方にしか迷ってもいないのに面白い方に無理やり倒されることになるから、ちゃんと冷静に考えさせてください。テントは持ってないが寝袋は持ってきた、なぜか。あ、泊まってアドマチ見るだと、なんだと。そうか、泊まってアドマチ見るというの、なるほど。その解決策は素晴らしいな。でもそしたら安いとこじゃなくてビジホには泊まんなきゃダメですよね。赤部、それも面白かったかもしれないな。でも今日こっち来とかないとこれを見られなかったですからね。明日雨降るかもしれないし。なるほど、ビジホで泊まってアドマチ見るか。まあ、そこまで島田さんがアドマチ見ないで死ぬってことはないんですけど、それはまた何か理由ができたな。明日雨ですかね、やっぱ自宅で。多分ギリギリかな。どうかな、何時間かかるんだっけ。カフェ戻るって20キロぐらい、10何キロぐらいかな。身内と言ってそういう、でもなんかずるいことはあんましたくないな。これか、入り口。理由、まあそういうとこもありますね。あれ、何言ってるんですかね、今。というわけで、筑波駅に到着。ここから秋葉原までつながってます。20ってことは、これは、秋葉原との間に18駅あるってことかな。宿配信、まあちょっとこの後、ちゃんと考えますので、迷わせてください。ちゃんとしたテレビで。ビデオ個室。ビジホとかありそうですけどね。大都会にですよ、ここは。じゃあ放送はここで一旦終わらせましょうかね。この後あのどっかどうしようかな、喫茶店かなんかどっか座って考えるか。10年ぶり、私前10年前来た時はここに来てないですので、どういうとこだったかわかんないです。秋葉原までどんぐらいだったっけ。1時間ぐらい、わかんないですけど。アンテナ、え、これの地下、確か地下鉄でしたよね。よし、じゃあ秋葉エクスプレス、なるほど。じゃあここで放送は終わりますので、この後どっかで考えます。この後の私のその身体を考えますので、じゃあ今日もありがとうございました。終わるし、じゃあこれで終わりますね。
この間なんかいろいろと失敗したような、これ放送終了のやり方に。じゃあお疲れ様でした。また西の話か。それでは終わります。またこの後のことはツイッターでお知らせします。では、ありがとう、あ、そうそう、情報もありがとうございました。大学の情報では、よし、終わった。で、こうして、あとはこうして、お疲れ様でした。まだ最後にやっぱ瞬間的に増えるから読み上がらないですね。